こんにちは、ミッキーです。今回は2023年最新レポート日比谷カフェ6選をご紹介していきます。帝国ホテルやペニンシュラなど高級ホテルが点在し、日比谷ミッドタウンや日比谷公園など広々としつつ高級感あふれる都会の雰囲気を味わえる街、日比谷。東京駅から歩ける距離になりまして、有楽町や銀座などと同じエリアにも分類されることが多い日比谷でございますけれども、日比谷が最寄りのカフェだけに絞っても絞りきれないくらい魅力的なお店に溢れています。今回はそんな日比谷駅周辺から歴史ある唯一無二の喫茶店、ピザトースト発祥の有名喫茶、2022年の末にオープンしたばかりの SNS 映え大人気店など魅力を凝縮してお伝えしますので、ぜひ参考にしてください。このチャンネルではカフェ巡りなど日常を少し豊かにする情報をお届けします。少しでも応援してくださる方はチャンネル登録をして次の動画も見逃さないでください。ちなみに今回ご紹介するお店の Google マップ位置情報は本動画の概要欄から確認することができますので、実際にお店に訪問する際の参考としてご活用ください。まずはじめにご紹介しますのは喫茶ストーンさんというところでございます。創業1966年、55年の歴史を持つ老舗喫茶店になっています。こちらのお店では創業者の方が営んでいました石材店のショールームを兼ねていた影響で、この後ご紹介しますけれども、壁面は御影石によってできた黒と白を基調としたクールな色合いのこだわり空間になっています。床もこちら映しています通り、一つ一つ大理石をはめ込んでいるようでございまして、店作りのレベルの高さを感じることができます。ただ、ものすごく残念なことに入居しています有楽町ビルジングが2023年をめどに閉館し、建て替え計画に着手するということでございますので、この姿を見ることができるのもあと数回と限られているかもしれません。なのでですね、ぜひこちら確認していただいた方は、この雰囲気を味わえる今だからこそ、ぜひお早めに訪れてほしいなと思っています。おそらくこの1966年というオープン当初がまさに日本が高度経済成長を迎えていた時期でもありますし、そういったお金を惜しみなくかけつつこだわり抜いてとてもいい空間を作れるというまさに日本が絶頂だった時期の建物だと思いますので、そういった雰囲気、味わえる空間が今後だんだん少なくなってくるんだなというふうに感じると少し残念な気もしますけれども、やはりですね、建物の老朽化というのは結構深刻かなと思ってまして、私も結構たくさんのカフェを訪れる中でそういった建物の老朽化の影響で閉店してしまうところも多いので、そういった歴史の流れを感じることもできる空間になっているかなと思っています。こちらの店では今映しています通り、フルーツサンドやシナモントーストなど昔ながらの喫茶メニューは大人気でございます。近年は SNS の影響もありまして、サラリーマンだけではなく若い女性からも注目を集めています。こんな形でメニュー表もとってもシンプルかつレトロな雰囲気を醸し出してくれますので、ぜひこの中選んでいただいてお気に入りのメニューを頼んでほしいなと思っています。さらにですね、モーニングセット今回お勧めするんですけれども、お好きな飲み物にプラス100円でバタートーストもしくはシナモントーストを注文することができますので、ぜひ朝早く訪れていただいた方に関しましてはそちら注文していただきたいなと思っています。こちらがこの日に頼みましたホットコーヒーとモーニングセットのシナモントーストでございます。こちら陶器に関しましてもこのおしゃれなロゴが入ってるんですけども、実はプラスチックではなくてですね、質感もしっかりしてますので、そういった部分も含めて楽しんでいただければなと思ってます。営業時間としましては月曜日から金曜日までの平日に関しまして8時からオープンしてまして、夜も8時までやっています。なので平日、例えばサラリーマンの方々が出勤する前のひとときとして活用いただくのもとてもおすすめかなといったところでございます。続いてご紹介しますのは日比谷ミッドタウンからジャン・フランソワというところでございます。こちらは日比谷ミッドタウンの1階にあります日比谷フードホールというところにあるお店なんですけども、以前に有楽町日比谷編でご紹介させていただきました日比谷焙煎コーヒーの近くにあるお店になっています。もちろん今映しています通りイートインで楽しむこともできるんですけども、テイクアウトでパンをいただくこともできますので、幅広い楽しみ方ができるような場所になっています。さらにですね、このパンを買っていただいた上でこちらでコーヒーメニューを頼んでいただくのもいいですし、今さっき申し上げました日比谷焙煎コーヒーで本格的なコーヒーを味わうというところもお勧めできるかなと思いますので、ぜひ有楽町日比谷等にお勤めの方に関しましてはそういった活用方法もご検討いただければと思います。日比谷ミッドタウンと言いますと東宝シネマがあることでも有名かと思いますので、例えば映画館でチケットを購入いただいてその時間を潰すときにもぜひこちら参考にしていただければというところでございます。
こちらはフランス最優秀料理人賞受賞のシェフでございますジャン・フランソワ・ルメルシエという方の技術と精神を受け継いだベーカリー&カフェになっていまして、工房一体型の店内で焼き上げました常時なんと50種類以上の芳醇な香りのある出来たてのパンをいただくことができるお店になっています。パンは素材が持つ風味を最大限に生かすためにフランス産をはじめそれぞれのパンに合う様々な産地の小麦や使用食材を厳選しているということでございます。ベーカリーでございますので、テイクアウトがメインなのかなと思ってましたけれども、先ほど映していました通り、カフェスペースがそこそこ広いところも嬉しいポイントになっています。そして注目ポイントの一つがお得なモーニングセットになっていまして、オープンが9時、そして11時までの時間限定になっているんですけども、税込み583円で本格クロワッサンとコーヒーがいただけるのはとても高コスパだなというふうに感じています。さらにクロックムッシュセットやキッシュセットなどモーニングとしては他の選択肢も用意されていますので、そういった部分も嬉しい部分ですし、ぜひそちらが気になる方はそちらも試してほしいなと思っています。こちらこの日いただきましたモーニングのクロワッサンセット、そしてちょっと個人的には少し気になっていましたのでメロンパンも合わせていただくことにしました。このクロワッサンなんですけども、ちょっと特徴的な形かなと思うかと思うんですけども、このクロワッサン自体もとてもサクサクとした生地が特徴的でございまして、一般的な三日月型のクロワッサンとはまた違った味わいを感じることができるかと思いますので、ぜひ試してほしいです。またこちらコーヒーも結構美味しかったので、先ほど近くの日比谷焙煎コーヒーもいいよというふうにお勧めしたんですけども、こちらも十分に美味しいコーヒーが味わえるなと感じることができました。続いてご紹介しますのは、食べログ喫茶店100名店2022にも選ばれていますベニシカというところでございます。こちら、この漢字を書きましてベニシカというお店なんですけれども、昭和32年にオープンした喫茶店の老舗でございます。元祖ピザトーストとして日本で初めて作られたことでも有名なお店になってますので、ぜひそういった前提知識を踏まえた上でこちらを訪れてほしいなと思っています。さらに今回はいただけなかったんですけれども、コーヒーカップが炎に包まれる映えすぎるコーヒー悪魔の炎というものも大注目でございますので、タイミングが合えばぜひ試してほしいなと思っています。で、こちら日比谷駅からも近いですし、有楽町駅からも歩いていただくことができますので、ぜひともその周辺で用事がある方に関しましては訪れてほしいような、そんなお店になっています。で、入り口から雰囲気伝わってくれるかと思うんですけども、レトロな喫茶空間も店内には広がっていますので、雰囲気抜群なスペースになっています。この日はランチに訪れまして、名物である元祖ピザトーストのセットをいただいたんですけども、こんな感じでランチ時にも結構人が集まっていまして、割と混んでる印象なんですけども、その分ですね、開店も結構早くて、サラリーマンの方を中心に割とサクッと食べて出ていかれる方も一定数いらっしゃいますので、並ぶような心配がある方に関しましても、この辺の都内の雰囲気に比べますと比較的スムーズに入ることができるかなと感じています。一方、席の数も比較的あるかなと思ってますので、ゆっくりと過ごすことができるというところもこのお店の特徴かなと感じています。創業当初、喫茶店でのフードメニューが今ほど充実していなかった中で、喫茶店でも出せるピザとして考案されましたのがピザトーストでございます。今となっては日本全国の喫茶店でもメニューとして取り入れているお店が多いのですけれども、やはり原点となる喫茶店は別格でございます。厚切りのトーストの表面にはオランダ産のチーズがたっぷりかかっていまして、重量感もたっぷりでございます。こんな感じでランチサービスとしましては、グラタンとかハンバーグステーキとかハッシュドビーフとか様々な種類がありますので、もちろんピザトースト試していただくのがおすすめかなと思うんですけども、例えば2度3度訪れていただく場合に関しましては別のランチセットも頼んでいただくといいかなと感じています。この日は先ほど申し上げました通り、元祖ピザトーストセットを頼みました。このトーストセットなんですけども、トーストに加えましてゆで卵、バナナ、サラダ、そしてコーヒーもつくのでとても贅沢なメニューになっています。こんな感じで表面はカリッとしつつ持ち上げるとチーズが贅沢に伸びていきますので、そういったところもぜひ写真や動画等に収めていただくと思い出にもつながるかなと思っています。このピザトーストにはピーマンやベーコンなどの具材もしっかりと乗っていまして、ランチとしていただくのにも満足感たっぷりなメニューになっているなという印象でございます。個人的に食べてみて感じましたのは、やっぱりピザトーストと言いますと、このパンの生地自体がですね、ピザに比べて比較的に厚みがありますので、そのふわっとした小麦の味わいを感じつつ、このピザの具材の感じとかチーズとか感じることができるので、個人的にはピザ以上に美味しいなというふうに感じることができるようなメニューかなとも思うことができました。続いては2022年11月にオープンしました神奈川県を代表しますお店同士のコラボで実現しました高級感あふれるカフェ MCR 日比谷でございます。
横浜の自家焙煎コーヒー店でございます元町コーヒーロースタリーさん、つまり MCR と武蔵小杉のカフェ花カフェナッパ69と小杉カフェのパティシエさんが作ったパウンドケーキやカヌレ、クッキーなどの焼き菓子が魅力的になっています。実はこのナッパさんに関しましては、以前に私が武蔵小杉編のパート2でご紹介させていただきましたカフェでございまして、そちらも広々とした空間、そしておしゃれな空間になってますので、ぜひともそちらも確認していただければと思っています。こちら、朝は8時半からやっていますので、仕事前のひとときにも活用できますし、平日の昼間14時まではランチタイムコーヒーとして300円でのテイクアウトコーヒーの提供もありますので、例えば東京行き勤務の方でコーヒーがお好きな方に関しましては、すでに貴重な存在になっているかなと感じています。14時までとは言いつつ、朝の8時半から14時まで全てランチタイムコーヒーいただけるというところも、そのランチという時間にとらわれず、とても良心的だなというサービスに感じることができました。そしてこちらのお店実は自分で絵を描くことができますラテアート体験のサービスも非常に人気でございまして、絵柄はくまさんとうさぎさんから選択できますので、ぜひですね、恋人同士、友達同士行くときには楽しんでほしいなと感じています。そのラテアート体験サービスに関しましても700円というお手軽な価格で試すことができますので、そういった部分も嬉しいかなと思っています。さらにですね、電源や無料 Wi-Fi も用意されていますので、買い物の休憩にも抜群でございます。例えば現在も開催中の丸の内のイルミネーションとか、あとは近くにあります銀座でのお買い物、そして先ほどのジャン・フランソワさんでもご紹介させていただきました日比谷ミッドタウンでの映画鑑賞前のひとときなどにも試すことができるようなお店かなと感じています。この日はこちらカフェラテとキャロットケーキをいただきました。このカフェラテもとてもラテアートが素敵でございまして、このカフェラテのカップ自体もですね、結構たっぷりいただくことができますので、カフェラテだけをモーニングに楽しんでいただいて、そのまま出勤されるというのもありかなと感じています。もちろんテイクアウトコーヒーもいいですけれども、例えば最近だとフレックスタイム制度で出勤できるような会社も増えてきたかなと思ってますので、そういった方々に関しましては、まずここでコーヒーをいただいた上で、会社に訪れていただくというのもリフレッシュしつつ楽しむことができるかなと感じています。このパウンドケーキもですね、サクッと楽しむことができましたので、ぜひピアリングで試してほしいなと思ってます。平日の朝に行ったからこんな感じだったんですけれども、もしかすると休日は混んでしまうかもしれません。続いてご紹介しますのは、こちら日比谷シャンテからル・ペチメック日比谷というところでございます。食べログパン100名店2022にも選出されています話題の京都発本格フレンチスタイルのブーランジェリーでございます。2018年にオープンした店舗にもかかわらず、2019年、2020年、2022年と3度にわたって100名店に選出されています実力店でございます。実はこちら日比谷店のオープン前からもともと京都の店舗では全国のパン好きによる人気投票でも何度もグランプリに輝きまして、殿堂入りを果たしたほどの名ブーランジェリーだったということでございます。安心安全な素材を吟味し、熟練のパン職人によって一つ一つ丁寧に時間をかけて制作されますパンは絶品になっています。こちら本場フランスのパン職人からも日本で最もフランスらしいという評判でございまして、美味しさはお墨付きでございます。京都、大阪以外で楽しめる店舗はここ日比谷店のみだということでございますので、特に東日本在住の方々はまさに必見のお店になっています。こんな感じで店頭にはパンがずらりと並んでいるんですけども、この日は朝に訪れていますし、さらに平日に訪れていますので結構空いてたかなと思うんですけども、土日はこの列が結構長くなってしまいますので、気になる方はなるべくそういった混み具合を加味していただいた上で訪れていただくと楽しむことができるかなと思っています。でさらにですね、こちら注文していただいたパンに関しましては、店内備え付けのバルミューダ製のトースターでリベイクもできますので、ぜひそちらも試していただければなと思っています。ちょっとバルミューダの操作結構難しかったなと個人的に感じていまして、上の水を入れるところでちょっと水入れたりした方が良かったのかななんてことも感じたんですけども、普通に焼いていただいてもできますので、その辺は気になる方はちゃんとした操作方法を覚えていただいた上で試していただくと確実かなと感じています。この日はこちら右手に映っていますフランボワーズのクロワッサンオザマンドと、あとは左手に映っていますチキンとホワイトソースのフィユタージュというものをいただいていました。さらにですね、ホットコーヒーも合わせていただきましたので、こんな感じでいただくことができるというところでございます。皆さんもですね、こういった先ほどディスプレイされていたパンの中から注目のパンを2つほど選んでいただいて、コーヒーとセットにしていただくととてもいいかなと感じています。
で、営業時間に関しましては朝8時からやっていますので、こちらに関しましても、例えば朝にこちらに訪れていただいて楽しむことができるような、そんな空間になっていました。そして最後にご紹介しますのは、2022年10月にニューオープンしまして、早速大人気になっています、こちらのザ・ブルーというところでございます。こちら日比谷ミッドタウンからも歩いてすぐのところにあるお店なんですけども、この高級感あふれる感じ、そしてめちゃくちゃ映えになっていますスポットなので、平日の昼間に限らず、土日には特に女性に人気かなといったお店でございます。お店のコンセプトは宝石箱ということでございまして、日比谷のど真ん中に極上空間を提供しているお店でございます。きらめく照明やインテリアが映えますラグジュアリーな空間が魅力になっていまして、テラス席なんですけども、こういった感じの入り口のどことソファーが映えるような空間も提供されていました。で、こちらとは別にまたヒーター完備のテラス席もありまして、こちらの席ではディナータイムに日比谷の美しいイルミネーションを見ながら食事をすることも可能でございますので、特に特別な日なんかには抜群なロケーションになっているかなと感じています。日比谷のイルミネーション2月14まで確かやってるということでございますので、ぜひまだ訪れていない方は訪れてほしいなと思っていますし、実は結構日比谷は芸能人の方々も多くいらっしゃっているという噂も聞いていますので、おそらくこの立地がいいというところとか、まだ都会ほどごちゃごちゃしてないというところが人気なのかなと思うんですけども、ぜひそういったことが気になる方に関しましては、日比谷のミッドタウンを訪れてほしいなと思っています。そしてなんといってもこちらの宝石のようなケーキですね。全部で8種類用意されていますけれども、こちら手土産としても間違いないかなと思いますので、ぜひ東京お土産に買っていただいて何かを検討いただいている方に関しましては、こちらお土産にしていただくのもいいかなと感じています。他にもこういったディナーメニューを中心にフードメニューもとても充実していまして、コーヒーや紅茶などもたくさんの種類を用意していますので、ぜひ吟味していただいて、おしゃれなティータイム、そしてディナータイムを楽しんでいただければなと感じています。その中、この日に頼みましたのは、エビと海鮮のムース、レッドマヨネーズソースとホットティーのマルコポーロというものでございます。こちらのメニューは実は1日限定5食になっていまして、この青い雰囲気、似たようなスイーツもあるんですけども、実はこちらケーキじゃなくてフードメニューになっています。なのでこちらの外の殻を破りますと、中にはエビとホタテが登場しまして、装飾されたこの赤いのクリームですね。こちらはクリーム仕立ての魚介ムースになっていまして、このアーティスティックな盛り付けも相まって、とても高級感が溢れるようなメニューになっていました。もちろんこの時間帯にはカフェタイムでもありましたので、カフェメニューを頼んでいただいている方も多いかなと感じていまして、そのスイーツに関しましても、有名ホテルで経験を積んだパティシエさんが作っているということでございますので、食べるのが惜しくなってしまうほどの美しさでございました。また季節ごとにラインナップも移り変わるということでございますので、訪れたタイミング次第では特別なケーキを楽しむこともできるかなと感じています。で、あとは今回頼まなかったんですけれども、ランチでは他にも生パスタが大人気だということでございまして、淡路島から取り寄せましたコシと弾力が特徴のもっちり太麺と具沢山のメニューが魅力的だということでございました。こちらが割っていただいた様子になるんですけども、エビとホタテが満足感たっぷりに入っていますので、ぜひ試してほしいなと思っています。以上、今回は2023年最新レポート日比谷カフェ6000をご紹介させていただきました。先ほどもちょっと申し上げましたけども、日比谷のミッドタウンのイルミネーションは2月までやってまして、あとは丸の内のイルミネーションもおそらく2月までやってたかと思いますので、ぜひこの機会に訪れていただいて日比谷の街の散策を楽しんでいただければと思います。あと冒頭でご紹介させていただきました喫茶ストーンさんに関しましては、2023年にはビルが取り壊されてしまうということでございましたので、ぜひ今のうちにお早めに訪れてほしいなと感じています。あとは途中でご紹介させていただきました MCR さんですとか、最後のザ・ブルーさんに関しましては、まだ2022年の末にオープンしたばかりでございますので、ぜひ今のうちに訪れてほしいなと感じています。というのも、もうすでに人気店でございますので、今のうちが一番空いているかなといった見解でございます。以上、ミッキーでした。ありがとうございました。